今日は2813ムーブメントからミオタ8215ムーブメントへの乾燥作業となります。普段やってる作業とはいえ、今回は若干の加工等が必要なんです。なので、いつもやってる作業に加え、今回はその加工等を加えた、さらに詳しい説明を加えながら作業風景見ていくとしましょう。さあ、スタートです。時間がひどく遅れます。ネジの締め付けをお願いします。時間がひどく遅れます。これはムーブ変えた方がいいかもしれないな。2813、ほら、2813ムーブだね。黒いあれあったっけな。ネジの締め付け。まあもうね、時間が遅れるっちゅうのはもう完全にあれだよね。ダメだね。ムーブ変えた方がいいな、これな。ムーブ変えます。ムーブメント交換がよかですね、よかですね。ここのやってる締め付け。これがちょっと途切れるということなの。よし、ではやっていきましょう。動きませんということですね。動きませんじゃねえや。時間がどんどん遅れるということですね。先ほども言いました通り。2813。よし、やっていきましょう。まあ、ミオタ交換だね。で、まあ、これはディスクがブラックなので、ディスクをブラック加工。そして、ローターがほら、このローターだね。飾りローターがついてますので、ローターの付け根加工をやっていきましょう。まずは、ムーブメント交換を